皆さんこんばんは。天気はコロコロ変わる天コロです。ラジオっぽい TV です。台風16号見ていきますか。台風16号。15時の実況では、大型で非常に強い台風。中心気圧は925ヘクトパスカルですね。現在は北北西にゆっくり進んでいるところで、位置は北緯 19.9 度、東経 136.6 度。まだ南の海上離れたところにありますけれども、この後だから北上していって、転向して、それで関東南岸、伊豆諸島あたり通ってね、北東進していきますという、そういう予想になっております。はい。これが15時の実況、そして予想でありますね。予想図を見ますと、この予想を見ますと、29日頃からこの転校した後に、スピードアップしていくということですね。これ、2、3日前の予報よりもだいぶね、予報円小さくなってきましたね。はい。だからこういうようなカーブを描いて進んでいく、南岸をね、進んでいくみたいなのが、だんだん固まりつつあるという感じですかね。はい。で、なんでこのあたりスピードアップしていくのかっていうね、ことですよね。よく台風は、水蒸気の塊っていうか、水蒸気が凝結して鮮熱をドカーンと出し、その熱がエネルギー源となって発達していくわけですね。その水蒸気の凝結熱がエネルギーになってるっていうと、水蒸気大好きだから、なんていうの、海を選んでね、海にどうしても行きたいみたいな、海が好きだから海寄りにコースを進んでいくみたいにね、いう風に言う人がいるんだけど、確かにね、そういう風になるっていうか、そういう風に見えるんだよね。そうだ、台風目あるしさ、台風目があるから、まるで陸地を避けて、海を選んで進んでるみたいに見えるっていう。確かに、そういう風に見えるときありますよ。でもこれ本当奇跡っていうか、太平洋高気圧の沿辺を南の海上にいる間っていうのはね、そう進みやすいと。その太平洋高気圧の張り出しが、日本の南の海上とかに張り出す形と、陸地の形が、大体同じような形で分布してますでしょ？だから、こう進んでいって、大陸の方に進んでいって、でも大陸嫌だからこっちに進んでるように見えるけど、それはただ500のというかサブハイの太平洋高気圧のね、張り出しの目安になってる500ヘクトパスカルの、風がそういう風に吹いてるからそういう風に移動するんだけど、それがまるで陸地を避けてるように見えるみたいなね。だから、そういう奇跡の一致じゃないけど、そんな風なことだからね、なんですよ。だから、一般風、基本的にはそうやって上空、だいたい500ヘクトパスカルぐらいですね。台風なんて境界面付近まで雲発達するわけで、そうするとだいたい真ん中ぐらいの風におおむね流されやすいとかね、それに乗って動きやすいというふうに考えますと、500ヘクトパスカルから300ぐらいの、その間の風っていうのが一番対応がいい感じがしますよね。だから500ヘクトパスカルの風とかをよく見るわけです。サブハイとか見るんだけど、今この動きも別に海上選んでるとかそういうことじゃなくて、上がそういう風になってるということですね。例えば GSM でこの先の上空500ヘクトパスカルの風、高度線と風の分布なんかを予想を見てみますと、これ28日の9時です。こちらに高気圧の循環があって、この辺も高気圧循環があるんだけれども、一人旅みたいな感じでね、あんまりやっぱ強風に乗れるような場にはいないわけですよね。それが29日にかけても、続くわけです。29日もそうでもないよね。この東側の高気圧循環の南寄りの風、この辺がちょっと乗れそうな感じはいたしますけれども。でも29日にかけてはそうでもないんです。ところが、29日から30日にかけまして、30日はですね、
もうほら、高気圧、この辺の高気圧循環と台風との間で結構こう気圧経度が大きい、等高度線の間隔が狭くて、この台風の東側で流れてる高気圧循環、この流れに乗れそうな気がしますね。南寄りの風、ここら辺が結構強い風が吹き始めて、これに乗って、スピードアップしていくと。で、30日から1日にかけて、この高気圧の循環の、西側から北側にかけての南西風でもって、こう北東進していくと。これに乗ってね、この流れに乗って北東進していきますよ。で、このスピードがね、だんだんこう速くなってくるので、流れに乗って2日の朝9時には、北海道の東の海上の方まで、進んでいくと。上空の500ヘクトパスカルの流れがこのような形になっているから、スピードアップ。29日以降スピードを上げて北東進していくという予想になってるわけですね。予報円の、だんだんこう小さくなり加減からしても、さっきも言いましたが、おおむね、このようなコースをたどっていくのだと思います。今見た500ヘクトパスカルの、流れ、高度線と風の分布は GSM 一丁です。で、じゃあ、アンサンブルどうなってるのかっていうね。はい。これがですね、これアンサンブル予報の51メンバー988ヘクトパスカル以下の988ヘクトパスカル以下の範囲をちょっと水色で、そして988ヘクトパスカルの等圧線だけをこうメンバー全部ピックアップしてよくシャボン玉みたいにね、ばらつきが大きいときはシャボン玉みたいにファーっとこう広がっていくんだけど、それを28、30、1日と。だからこれが今、ほぼ今の状態ですね。からどういう風になっていくのかっていうのを見てみました。そうしますと、当然、直近ですから、28日の、これ夜9時か。28日の夜9時、この予想は、まだね、どのメンバーもこの辺ですよっていうのはあまりこう大きくメンバー間の差が出ておりません。29日から30日の朝9時になりますと、ちょっとこうばらつきが出てきます。そして1日の、朝9時、予報だと、伊豆諸島のあたりを北東進していく最中のところですね。このようなばらつきがあります。どうですか？なんかこう、ばらつきはばらつきなんだけど、方向として、ちょっとこう、ほら、なんていうのかな、楕円になってるような感じしません？まん丸であちこちにこう、ばらついてるんではなくって、どちらかというと、こう、進行方向の方にばらついてる、ばらつきが大きいという風になっておりますので、このことから、南北のズレよりも、時間のズレ、スピードですかね、こう、時間のズレの方で、このような予報円の大きさになっていると。いうふうに考えますと、さっきも言いましたが、このあたりを大体通っていくっていうね、南岸を北東進していくっていうことで、備えていくっていう感じがいいんじゃないかなと思います。まだちょっと南海上離れてるじゃないですか。しかもゆっくり、北北西に進んでいるということですから、今からですね、台風の情報を一日何回も見るとか更新されるたんびに見て、ってこう、とか言ってるんではなく、一日一回でも、もしくは一日二回でもいいから予報が更新されたな、ということで、それを見たら、今、そうやって、台風の動きとか、すごくこう、注意して見ておくのも、大事は大事なんですけれども、そればっかり見るんじゃなくて、今できることがあるわけですね。そう、それが備えでありますよ。こういうことは今やるんです。これ防災アクションガイド。前はね、コロナ禍でもすぐできるシリーズとか言って、あんまりこう、くくりがなかったんだけど、今ね、名前が防災アクションガイドっていう風になりました。防災アクションガイドで、これはですね、台風、大雨&台風への備えっていうことで、まとめられて4枚の PDF とかでね、見られる。PDF っていうか4枚にまとめられた、ものでありますよ。何を準備したらいいか、しかも期間としては、発生の5日前から前日にかけてです。まさに今やることでしょ？今やることなんです、これ。
近づいてきてわーって焦ってやることじゃなくって、今のうちに備えておきましょう、備えておきましょうがまとめられてるんですね。QR コード貼っときましたよ。はい。これで、まとめてですね、防災アクションガイド、まとまってるページにすっ飛んでいくことができますから、ぜひ使ってください。はい。これね、例えば、ハザードマップを見てみようとか、自分が、災害、どういう災害に合いそうなのか、合う可能性だよね。大雨になったら、暴風になったら、それぞれパターンで自分はどういうところに住んでるんだから、雨には気をつけなきゃダメだなとかね。例えば私だったら、お近くに、ピンク色に焼けてますね。お近くに、川があります。で、短時間強雨、短い時間にバーっとこう降る雨で結構増水します。なので、そういうところに注意しなきゃいけないと。で、溢れたらどういう風なところに、どういう順序で逃げたらいいかっていうのはもちろんチェックしてあります。で、あと、よく言う、これね、最近、自分に合った避難。何も開設された避難所に必ず行くっていうことが避難ではなくって、難を避けるというね。自分にとって難を避ける場所だったら、例えば家族のところでもいいし、お友達のところでもいいし、ね、なんだったら自分の家がどう考えてもね、雨が降っても大丈夫そうだ。土砂災害に遭いそうなところでもないし、とかあるんだったら、無理やり避難するよりは家に留まった方が良さそうだとか、そういう自分に合った備えみたいなことを準備すると。で、そうすると、例えば家にいるんだったら、家でもしかしたら何日間か過ごすことになるかもしれないから、こういう備えておくものをチェックすると。ね、こういうことに、ちょっとゆっくり時間をかけて、慌てて用意するんではなくね、そういうふうな期間に使えますので、ぜひね、台風情報は見ていただくのは、もちろん見ていただきたいんですが、その上で、って不安になるのではなく、じゃあ、備えておこう。何やるのかなっていうのを、こういうのを手がかりに、準備していったらいいんじゃないかなと思います。今回のあれで準備したことはね、無駄にならないからね。だっていずれ使うこういうことがもう二度と起こらないっていうわけじゃないですし。はい。ですのでね、ぜひ備えてください。はい。ということで、ラジオっぽい TV、また明日。